はい、どうも、しゅうきです。はい、どうも、ひろです。今日はですね、はい、真面目な話というよりは、応援動画かな。うん、最近ね、そらくんが出てないよね。うん、出てないね。ちゃんと皆さんにね、報告しとかないかなと思います。そらくんなんですけど、このコロナウイルスというものがあり、自粛期間中ですよね。うん、で、自粛っていうのがものすごく強いかな、うん、この動画に出らんかったっていうのは、うん、メンバーメンバーで最低限はこう自粛しようっていうのがものすごく強かったなというのと、はい、一番その自粛よりも強いものがありまして、自粛前ぐらいからスラ君はね、自分でやりたいことがあるっていうのをね、ものすごく聞いとって話し合いよったんですよね、いろいろで。この自粛期間中にスラ君も腹を決めたというか、自分のしたいことをしたいという思いがね、ものすごく強かったんですよ。で、俺も止めることもしてないし、それはもう3人で話し合ってスラ君と、うん、したいことがあるじゃんね、スラ君にも。全く喧嘩別れとかではなく、スラ君がしたいっていうことを、うん、こう素直に言ってきてくれたっていうのはものすごく大事だと思ってるし、俺はやっぱり親友やけん、小学校からずっとやってきた人であり、で、俺が YouTube に誘ったわけやん、うん、一生せんって、そのしたいことっていうのがそらくんに見つかって、簡単に言うと、うん、そらくんはとりあえずこのチャンネルから抜けるっていう話をですね、皆さんにしたいと思います。めっちゃ寂しい、うん、そうね、俺からしたら、うん、でもピロ吉もそうや、うん、寂しい、本当に本当に寂しいっちゃけど、やっぱり俺はそらくんの親友やけん、めちゃくちゃ寂しい、やっぱり一緒に頑張っていきたいなっていうのあったっけ、うん、めっちゃ寂しいっちゃけど、やっぱりこう、じゃあさ、自分の大事な人だよ、何かに挑戦したいっていう時に止めるかっていう話、そうだね、俺は絶対止める、だってなぜなら、うん、自分がそうや、うん、何かしたいって、うん、誰からも認められんような、うん、桑株業界で俺は絶対やってやるって思ってしたわけ。思いは一緒と思った、うん、どんな世界に行こうか、これは若部業界だけじゃなくて、うん、全部の世界で言えること、それを俺は止めるわけにはいかんのと思いまして、俺はやっぱりめちゃくちゃ寂しいけど応援しようかなと思ってます。やっぱりピロ吉とプラ君と3人で話した時に熱い話になって、うん、みんなが涙したような、うん、俺はね、おめでとうってなった、頑張ってほしいって思った、やっぱ親友やけ、うん、親友って呼べるものって少ないと思った、その親友を応援できんで何が親友やっていうタイプやけ、俺はね、そうだね、うん、応援したいなと思います。やっぱり俺のチャンネルを見てくれよった人、視聴者さんはやっぱそらくんファンっていうのも絶対おったわけやし、ものすごく視聴者さんもそらくん、そらくんってなっとった人もおると思う、寂しい気持ちもあると思う、でもそらくんがやることっていうのはやっぱり応援してやるのもファンの仕事でもあると思うし、うん、俺にとってはもう一番の仕事と思うし、うん、ものすごく応援したいなと思ってます、うん、そらくんが脱退って言うけど完全に抜けるわけじゃないじゃん、カメラマンとしてどうしても必要な時は頼むけん、全く俺のチャンネルに出らんかっていうとそうではない話なんですよね、うん、プライベートではね、そらくんも俺のことあんちゃんと呼んでるの、うん、ね、そうね、あんちゃんと呼んでもらってます。あんちゃん聞いてくれんって親友から言われたら、俺もやっぱりものすごくこう感じながら、こうなんていうのかな、もう俺とそらくんにしか分からんじゃん、これは、うん、いや本当に喧嘩別れとかじゃないんだよ、うん、マジでそれはね、ちゃんと伝えておきたい、うん、お互いが納得した話し合いで、ピロ吉も納得した話し合い、うん、まあそれはもちろん、ファミリア小吉チャンネルでそらくんっていうものは俺の中でやっぱり欠かせんものやったし、ものすごい人やった、そらくんなしではここまで5年かあったと思ってほしい、そらくんにもやりたいことが見つかったと思う、それはね、俺も素直に応援していこうと思います。そらくんの活躍っていうのは、ね、間違いなくあるんで応援してほしいなと思います。じゃあそらくんのこれからの方向性とかはちゃんと伝えていきたいなと思います、はい、でそらくんもね、マレーアンタイルスは最後までやりたい、うん、言ったんで、
そこはちゃんと動画にね残していこうと思います。はい、最後にね、それ頑張れよ、うん、やっぱ俺とやってきた何十年ってあるっちゃけ、俺は頑張ってほしい。人は関係ねえ、周りは関係ない、本当に、うん、頑張ってほしいとマジで俺は思う。そら今はねコロナでこうやって一緒に撮れんかったけど、うん、また俺のチャンネルにも出てくれよなんかこっぱずかしいね、うん、こっぱずかしいよね、うん、いやピロ吉もね寂しいが勝つけどやっぱ応援したいなって思う、うんうん、そう、大事な人がやろうっていう時に、うん、応援できんの。親友なんて、親友じゃないよ俺は、親友と思ってます、うん、活躍をね本当に楽しみにしてます。最後の動画にね、うん、スラ君からのメッセージがありますので、はい、皆さん要チェックでお願いします、うん、ちゃんと見てください、うん、本当に喧嘩別れとかではない、うん、っていうことを皆さんにちゃんと伝えたい。そうね、うん、俺は応援したい、やっぱ親友として、うん、応援します。俺とスラがね、うん、まだ別々の道になるけど活躍していければなって、うんうん、正直本当に思います。はい、皆さんスラ君の応援をよろしくお願いします。はい、お願いします。これからファミリア小吉チャンネル新たな挑戦っていうのもね始めようと思ってます。はい、言うなら新企画ってやつです、はい、おお、何するんですか。それはねまた後日、うん、撮ろうかなと思っております。何も知りません。マジで新企画、俺がやり残したことというか本当に挑戦したいこと、そうなんだ、ちゃんとかっこよくね、うん、動画作ろうかなと思ってます、うん、はい、でね、そこでもねやっぱ記録っていうものを目指してね、うん、やっていこうかなと、うん、クワガタカブトムシっていうのから離れるつもりはもちろんない、うん、でもその世界でも極めたいなと、うん、新しい世界で、はい、思ってます。はい、その新企画ね、皆さんぜひ、ね、楽しみにお待ちくださいませ。ファミリアチャンネルをご覧の皆さん、こんにちは、ソロです。お久しぶりです。今回ですね、自分の方からね一つね皆様にご報告があります。ご存知の方はいるかと思いますが、ここ最近のですね 3,4 個ぐらいの動画は自分は全くですね出てなかったんですけども、それの理由に関しましてはもう今のですね、まあ、状況もありますんで自粛していたっていうのがまあ一番の理由となります。自粛期間にいろいろと考えてまして、小吉さんも話し合った結果ですね、自分もちょっと新しくね始めたいことができまして、それに伴ってですねファミリア小吉チャンネルを抜けることになりました。急な報告となって申し訳ありません。ですがこの件に関しましては小吉とちゃんと2人で話し合ってお互い納得いった結果となっております。ですのでね、小吉と仲が悪くなったりとかそういうのじゃないので皆さんご安心ください。ファミリア小吉チャンネルになってですね、マレアンテというねクワガタをブリードしていまして、その件に関しましてはちゃんと最後までですね責任を持ってしたいと思っています。結果ですね、小吉チャンネルにその時はお邪魔させてもらうとか、状況によってはまあ自分の何かしらのツールを使ってですね皆さんにご報告できたらと思っております。夏から約まあ8ヶ月間ぐらい、本当に皆様のおかげで楽しく本当に活動ができてきました。これからもねファミリア小吉チャンネルっていうのは全然続いてきますので、今からねもっとね面白い動画もいっぱい出ると思いますんで、これからもねよろしくお願いいたします。違う形でねまた皆様とお会いできたらいいなと思っております。それに関しましてもねまた後々ねご報告できたらと思ってますんで、その時はまた応援よろしくお願いいたします。最後になりますけども、応援してくださって皆さん本当にありがとうございました。またいつかお会いしましょう。バイバイ、ありがとうございました。